ッカーが大好きな人はもちろん、サッカーに詳しくない人も楽しめる番組、それがキックオフサンイン。鳥取島根のサッカーを全力で盛り上げます。さあ始まりました、キックオフサンイン、ナビゲーターの岡村翔子です。この番組はガイナーレ鳥取をはじめサンインのさまざまなサッカーを熱く盛り上げていく地域密着型のサッカー応援番組です。さあいよいよ2024シーズンが始まりました。ハイライト2024明治安田 J3 リーグがついに開幕。ガイナーレ鳥取はアウェイで FC 今治と対戦。鳥取から多くのサポーターが駆けつけました。朝降っていた雨は上がりました。天気は曇り、気温9度、湿度 86% となっています。かなり冷たい風が吹いている今治里山スタジアムです。スターティングメンバーはこちら、7人が新加入選手というフレッシュな顔ぶれとなりました。ガイナーレの林監督はこれが J リーグ初采配。対する今治の服部監督は元ガイナーレで選手として活躍していました。グレーのユニフォームガイナーレは前半守りの時間帯となります。おっとゴール前、桜庭が判断よく飛び出していきました。 FC 今治にとっては坂野の前チャンスになるかというところ、福森が縦に入れて加藤、山田シュート放つ、キーパー桜庭見事な反応を見せました。FC 大阪から完全移籍、桜庭力、192センチの長身キーパーです。今日が J リーグデビュー戦。さらにピンチは続きます。クリアしていきました。もう一度中に入れて、平井のヘディングシュート、枠の左でした。ガイナーレは集中した守りで攻撃をしのぎますが、加藤が入れてヘディングシュート、決まった。2024シーズン FC 今治のファーストゴールはマルクス・ヴィニシウス。しっかりと頭でゴールの右隅。ガイナーレはシュートを一本も打てないまま前半が終了。1点を追いかける形で折り返します。後半も開始早々今治のフリーキック、シュート正面、桜庭が抑えています。叩きつけるヘディングシュートに桜庭が反応、追加点を許しません。徐々にガイナーレも攻撃の時間が増え始めます。さあ1点を追いかける鳥取がフリーキックのチャンスを得ています。中に入れてシュート、ゴ
ゴール前クリアしていきました。ここでガイナーレは田中翔太を投入。青森山田高校でエースストライカーとして活躍しました。新潟医療福祉大を経て今シーズン加入の大卒ルーキーです。さらに大卒ルーキーの西田優平も投入。2人とも J リーグデビュー戦となります。一旦作り直す鳥取、長谷川が上がっていく、右サイドの西田下げて常安中に入れる。常安からのパスにタイミングが合わず、田中のシュートは枠を捉えることはできません。アディショナルタイムに入り、ガイナーレはコーナーキックを獲得します。これが最後のワンプレーとなり0対1で試合終了。ガイナーレは今シーズン黒星スタートとなりました。ガイナーレ鳥取の選手の素顔にとことん迫るこのコーナー、今回は二階堂誠也選手です。よろしくお願いします。お願いします。宮城県出身、今シーズン YSCC 横浜からガイナーレ鳥取に移籍加入しました。ガイナーレ鳥取の印象はいかがですか？まあ、去年リーグ戦で対戦したんですけど、まあ、すごいその時は率直に強いなっていうイメージはありました。二階堂選手は昨シーズンの第26節ガイナーレとの対戦で YS 横浜のディフェンダーとしてスタメン出場していました。あの一番印象残ってるのは多分富樫くんです。おなぜですか？その時はその時はなんかなんていうんですか、敵にしたら嫌な選手でしたね。実際に加入してみて富樫選手と話したりしてどうですか？そうですね、結構怖い人なのかなって思ってましたけど、すごい優しくて味方には優しいんですかね敵には結構敵にはガツガツ、はい、オラオラ、はい、してました横浜から鳥取に引っ越してきたと思うんですけれども、部屋探しの条件とかってありました？スーパー近いところになりました。料理とかは自分で結構されたりします？そうですね、平日は基本家で食べてます。得意料理なんかあったりしますか？得意料理カレーです好きな食べ物は？好きな食べ物は牛タンとか好きです。おやっぱり出身地は関係してますか？関係してんすかね。あでも家族で牛タン食べに行ったりはします、ね、おじゃあもう二階堂家が牛タン、自分が食べに行きたいって感じ。あ今までのサッカー人生で一番嬉しかったことは何ですか？選手権優勝が一番嬉しかったですかね。二階堂選手は青森山田高校のレギュラーメンバーとして全国大会で優勝しているのです。決勝戦っていうのは緊張しました？すごい舞台すぎてもうずっと鳥肌立つような入場からそうですけど、まあ、プレー中はあんまり覚えてないぐらいもうすぐ終わったって感じで。青森山田高校といえばハードな練習という印象があるんですけども、一番きつかったのは何ですか？冬の雪の上ですかね。あ雪の上は走ったりするんですよね？走りますね。その期間やっぱ誰もグラウンド使ってないんで、最初はふかふかみたいな状態ですっごい走りづらい、最初走りづらいんで
そこをずっと走って普通にもうこの辺ぐらいまで、みんなこう足こう走るというかなんか飛び越えるなんかもうみんなこうもがいてるみたいな。太ももまで積もる雪の中でも全然積もってました。それはかなり強くなりますね。でだんだんそうみんな踏むんで固まってくるじゃないですか、そしたら場所ずらされて新しい走りにくいところを走らされると、はい、足の指とか どうなるんですか。あでも冷たいですけど、その時は1枚靴下履いてでビニール履いて、もう1回その上からまたサッカー用の靴下履いて、うん、でも30ぐらいみたいな。でも大学も新潟で、はい、結構ずっと雪国が今まで多かったわけですね、はい、新加入の田中翔太選手も同じ大学ですよね。加入が決まってから何か連絡取ったりしましたか？あ、LINE して俺も鳥取行くみたいな感じで、多分向こう知らなかったみたいな、結構びっくりしました。結構上下関係とはしっかりされてる、それともそのちょっと友達みたいな感じとかどうですか？上下関係はあんまりしっかりしてないと思うんですけど、でも翔太はめっちゃそういうとこはなんか礼儀正しいっす。二階堂選手が今一番欲しいものは何ですか？犬が欲しいです。お、はい、なぜ犬が欲しいですか？いやめちゃくちゃ好きなんで、ずっと家で YouTube で犬のお父さんとかなんかそういう犬を飼ってる人の YouTube チャンネルみたいなの見て、動画更新されたらもうすぐそうです、ちゃんとチャンネル登録してます。ムクイ選手とかね、はい、犬飼ってて、めっちゃいいなって思う。なんか遊びに行ったりするんですか？いや、してないですけど、ちょっと今触らせてます。二階堂選手の素顔情報ファイルしました。ここからは私、ガイナーレ鳥取広報の森がお伝えします。 GO! 広報部。ガイナーレ鳥取にまつわる耳寄りな話、意外な話など選手や試合以外の話題もお伝えしていきます。今日の企画はこちら、楽しい思い出を作りませんか？ハッピーメモリーズ。ガイナーレ鳥取では小学生、中学生を対象にハッピーメモリーズ企画を実施し、ホームゲーム全試合にご招待します。対象試合は2024シーズン全ホームゲームで、対象は鳥取県在住の小学生、中学生です。座席の種類はバックスタンド自由席かゴール裏自由席になります。ご登録方法はガイナーレ鳥取のホームページにある登録フォームから必要事項をご記入の上お申し込みください。登録には J リーグ ID の登録が必要になります。またお申し込みはオンラインのみとさせていただきます。試合当日の申し込みも可能ですが、登録フォームからのみで書面での受付はございません。2024シーズンもアップグレード対応を行います。メインスタンド自由席をご希望の場合は別途500円、ロイヤル A エリア指定をご希望の場合は別途1000円でアップグレードさせていただきます。当日券売り場にてハッピーメモリーズパスをご提示ください。ご家族、ご友人との楽しい思い出作りをガイナーレ鳥取は応援します。ぜひハッピーメモリーズに登録してスタジアムでガイナーレ鳥取を応援してください。以上、ガイナーレ鳥取広報の森がお伝えしました。2024明治安田 J3 リーグ、ガイナーレ鳥取の次の試合はテゲバジャーロ宮崎とアクシスバードスタジアムで対戦します。3月10日日曜日午後1時キックオフ、ホーム開幕戦です。みんなで応援しましょう。さあ、ここまではガイナーレ鳥取の話題を中心にお伝えしてきましたが、山陰にはサッカーに情熱を燃やす人たちがまだまだたくさんいらっしゃいますよ。
ということで、ここからは躍動サインサッカー。去年の10月1日、島根大学医学部附属病院でスポーツ救命ライセンス講習会が行われました。日本サッカー協会が主催するもので、日本蘇生協議会のガイドラインに即した内容となっており、医師やトレーナーのほか、スポーツに関わる一般の方を対象にしています。サッカーだけではなく、他のスポーツに関わる方にとっても有益な内容となっています。今回は島根県内のスポーツ関係者や医療関係者合わせて29人が、もしもの時に備えての実践的な技術を習得するために参加しました。今回中国地方で初めて、島根県で日本サッカー協会のスポーツ救命ライセンス講習会を開催しました。この講習会はスポーツの現場で起こりうる心肺停止、脳震盪、熱中症などに対応ができる講習会です。講義では脳震盪や熱中症のほか、アナフィラキシーや窒息など、スポーツの現場で起こりうる様々な事象への対処法を学ぶことができます。そして実技では、心肺停止や呼吸停止に対する一時救命措置として心臓マッサージや AED を実際に体験、正しく理解しているのか試験も行われました。体から離れてください。用途を実行します。オレンジボタンを押してください。実行します。ショップが完了しました。一時中断中です。講習会の最後には筆記試験も行われ、受講者には修了証が渡されました。審判の方でも、活動させてもらっています。今回の、講義の内容、県内の審判員に、伝えて、試合でも競技者等にそういうことがないあった時には対応できるようにしたいと思います。傷病者の、搬送法なども勉強できたので、これからも もし現場で傷病者とか出た時には、率先して自分から進んでいって、そういう処置をしたいと思いました。講師を務めた救命士の方は、僕自身も、社会人サッカー、所属しておりまして、怪我される選手の方々も、目の前でたくさん見てきています。今回のように、競技者であったり、指導者であったりする方々が多く参加されていましたが、やはりそのような方々が、救命講習を受けていただいて、今後そのような場面に遭遇した時に、生かしていただけたら幸いだと思います。およそ6時間にわたって行われた講習会、受講者にとっては貴重な経験となったようです。去年4月から始まった JFA 公認 B 級コーチ養成講習会が12月23日で終了しました。鳥取県で2回目となるこの講習会は、公認 C 級コーチライセンス取得者を対象に行ったトライアルに合格した指導者10人が受講しているもので、半年をかけて指導技術向上を目指してきました。B 級に受講した理由はですね、 C 級を受けて、その後にもっと深いサッカーの、理論も含めて戦術的なことも含め、もっと深い、サッカーのことについて学びたいなと思ったからです。 JFA の指導者ライセンス制度を簡単に説明しますと、 D 級から S 級までランクがあります。 B 級ライセンスを持つと国体チームの監督をすることが可能です。A 級は JFL の監督、そしてプロの監督をするには S 級ライセンスが必要となります。指導実践という講習では、実際に高校生を指導し、チューターと呼ばれる講師らとディスカッションを行いながら指導の質を高めていきます。シュート打たれたくない、今どこまで痩せたらいい。今回は鳥取商業高校のサッカー部協力のもと指導実践が行われました。前期、後期、
試験期と学んできた参加者たち。最後を締めくくる試験期には、指導実践の他にも高等試験、筆記試験が行われ、修了者には JFA 公認ライセンスが渡されました。今回まあ学んだことを中心にですね、まあ自分の色をしっかり出していけるような、さらに学びを続けていけるような指導者になりたいと思っています。B 級養成講習会ということで、すごくハードルが高いって感じられる方もおられると思いますけど、やはり仲間と一緒に成長できながら、成長しながら、そこに私らチューターもしっかりサポートしますので、ぜひ勇気を持って一歩を踏み出していただいて、一緒に、サッカーを勉強しましょう。質の高い指導者を育てることで、子どもたちのサッカーレベル向上に役立つということです。さあ、ここからはサッカーキッズが挑戦するキックターゲット。5点、10点、30点、40点、50点の枠を狙ってシュートしてもらいます。シュートチャンスは3回、合計で何点取れるかな。前畑壮太です。目標は40点ぐらいは取りたいです。じゃあ壮太君、まず1球目は何点狙いますか。50点。いいシュートでしたが、ボールは10点の枠より少し上に行ってしまいました。じゃあ壮太君、2球目は何点狙いますか。30。今度も狙った30点の枠の少し上、惜しい。ラスト何点狙いますか。もう一気に50狙います。最後は力んでしまったのか、ボールはゴールポストに当たります。残念ながら0点という結果でした。入らん。将来の夢は何ですか。プロのサッカーゴールキーパーやってるんですけど。キーパーになりたいの。ボールを止める方が得意だったんですね。これからもサッカー頑張ってね。ここでお知らせです。キックオフ参院では皆さんからのサッカー動画を募集しています。試合中の好プレー、珍プレーですとか、あとはリフティングチャレンジ、さらには可愛いちびっこのサッカー動画などなど、皆さんの楽しい動画をお待ちしています。送っていただいた動画はこの番組内で紹介します。応募方法など詳しくはキックオフ参院の番組ホームページをご覧ください。皆さんからの楽しい動画たくさんお待ちしていますよ。サッカーが大好きな人はもちろん、サッカーに詳しくない人も楽しめる番組キックオフサイン。来週も鳥取、島根のサッカーを全力で盛り上げていきます。お楽しみに。